岐阜市ですが、今日は雪が降っております。けんちゃん初めての雪です。あ、嬉しい嬉しい嬉しい、わーいわーい、あ、興奮し始めた。まずい。けいちゃんけいちゃんけいちゃん、マジでちょっと本当に犬は喜び庭駆け回りってやつですね。怖い怖い。けんちゃんマジでちょっと、分かった分かった分かった、ちょっと落ち着こうか。ねえけん、ぐるぐるになるよ紐が。本当に嬉しいんやねえけん。冷たくないんかな、寒くないんやね。やっぱあんだけ毛が生えとる、毛が生えとるてっていうのも変な話や。けんちゃん嬉しいね。お母さんちょっと避難するわ、あんたバーってなるで。怖っ。もう超興奮する時があるんで、朝起きたらもう白かったです。あ、けんは多分うんこタイムかもしれん。あ、行ってまった。でも紐があるんで、けんちゃんそっちまで行けへん。こっちおいで、ほら、こうやって見ると白くないってことが、あ、うんちかもということで、けんちゃんがうんちングタイムに入りましたのであ、うんこしとる、うんこしとる、うんこ出るかね、出たらおいで。あ、来た来た来た、わあ、すごい、剣の喜び度合い、怖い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 、もうほんとあんた飛びかかってくるじゃん、まんだ。ということで皆さん、けんちゃんが喜びを、はい、雪ですよ、喜びを炸裂させているところで、あー、また行ってしまいました。それでは皆様、今日は牛年ブレンドの、後半の瓶詰めですので、瓶詰めでき次第酒屋さんにはお送りしますね。ありがとうございました。けいちゃんまた何かやっとる。では失礼します。